今回はアイドリング中のこちらのイオン。結構大きめな音となっていて、確認してみるとマフラーの不正が折れてしまっています。早速部品も取り寄せ、ボルトも一緒に変えていきます。作業は簡単。2箇所のボルトを緩めて外していきます。はい、もう外れました。こんなに綺麗に折れています。比べてみると文字が入っていました。同じような音が出ていたら一度チェックしてみてください。折れた原因は金属疲労といったところです。エンジン始動してバッチリ音は消えました。